松山東雲高校アーチェリー部。創部16年目にして県総体では個人団体ともに優勝。全国屈指の強豪に名乗りを上げています。70メートル先に置かれた的の中心を狙い、72射の得点の合計を競うアーチェリー。最高点の10点となると、その幅はわずか 12.2 センチ。高い技術と集中力が求められる競技です。チームを引っ張るのが3年生の鈴木さくら選手。去年8月には17歳以下の日本代表として世界ユース選手権に出場したほか、県総体では個人優勝に輝きました。これはどのぐらいですか、点数的には。これは60点中57点。去年と比べると自分の成果が出てるので、いい調子です国内のみならず世界でも活躍する鈴木選手。練習内容も他の選手の一歩先を行きます。ここすごっ。的に狙いを定めるため弓に取り付けるサイトというパーツを外した状態で矢を放つ練習です。外すと自分の感覚だけで打つから、自分の感覚を信じないといけない。アーチェリーの強豪国アメリカではすでに主流になっているというこの練習法。常に同じフォームで矢を放てば同じ場所に飛ばせるという KSL と呼ばれる考え方に基づき、あえて目からの情報を減らし体の感覚に集中します。今まではサイトと自分の目だけを信じて打ってたんですけど、それにプラスして自分の体の感覚を追加したので安定感は出ました。しかしチームは一枚岩ではありません。みんな上手くなろうっていう気が強くて、負けないようにしないといけないなとは思います。先輩方が大きな試合に行かれた後に帰ってきていろいろ話聞いてると、やっぱりこう上の人たちがこんな感じなんだなっていうのが知れたりして。部としての最大の強みは選手層の厚さ。小中学生の頃からアーチェリーに触れてきた選手たちが切磋琢磨し、去年のインターハイでは世界大会に出場した鈴木選手を欠く中でも団体で準優勝の成績を収めました。鈴木にしてもそのちょっと気を抜くと抜かれちゃうよっていう意識も、そのレベルでやってる高校ってそうはないので。ターゲットは表彰台のど真ん中。部員全員が貪欲に一番を狙います。一番は個人優勝です。自分の挑戦にもなるので、挑戦して優勝したら嬉しいので。聖カタリナ学園高校弓道部。県総体の女子団体では並み居る強豪勢を圧倒し、個人でも沖田彩香選手が優勝に輝きました。手を出して、礼お願いします。部員数は現在14人。自身も選手として国体に出場経験のある伊藤孝吉監督の指導のもと、1日40本を目標に弓を引き続けます。どんな時も緊張しても同じような矢が出るところになるかもしれません。的のより中心を狙うアーチェリーに対し、弓道は28メートル先の的に4本の矢を放ち、当たるかどうか2つに1つの戦い。精神的な強さが問われる競技です。大会とかになると雰囲気だったり自分たちの緊張感で
普段当てれるのに当てれなかったりっていうことが多くある競技なので。また弓の扱いも難しく、的に向かって弓を引けるようになるには毎日練習しても数ヶ月かかるといいます。回、離れ、斬新。矢を射る際の基本的な8つの動きを定めた射砲八節。武道としての側面も持つ弓道において、部員たちは基本を重んじ、一本一本丁寧に引くことを大切にしています。いざ大会でこうなったとしても、自分たちがちゃんと練習したことがあるから大丈夫って胸を張って言えるようにしています。ここすごー。チームの強さの秘訣は部員同士の信頼。互いがひたむきに練習に打ち込む姿を見てきたからこそ、団体戦での安定した強さが生まれると主将を務める田中佳穂選手は話します。私は5人立ちで一番最後に引くので、前の4人を見ててすごく安心感があるし、任せてもいいんだなっていう信頼感があるので、そこは大きな強みかなと思います。インターハイで優勝して、またみんなで優勝旗や優勝杯を持って帰れたら一番だなと思っています。去年12月の高校選抜大会では団体で全国制覇を果たし、勢いに乗る聖カタリナ。全ては勝利を打ち抜くために、部員一丸となって高校2冠に挑みます。